3月12日、本日八重かごめの組子の部分がすべて完成いたしました。ご覧いただいておりますのは、これから障子紙を貼る裏側にあたる部分ですので、すべてがフラットに写っておりますが、実際表から見ると麻の葉部分が他の地組の部分よりも一段低くなっておりまして、より立体的に見える作品に仕上がっております。また障子紙が貼り終わりましたら、様子を動画でお伝えできたらなと思います。